はいどうも、シークレットです。今回はこちらのスズキワゴン R なんですが、アイドリングで止まっているとカラカラと異音がするので、どこから異音がしているか調べ修理していきたいと思います。実際の異音の音がこの音なんですが、わかりますでしょうか？どこから鳴っているかと言いますと、エキゾーストのサイレンサー部分から音が鳴っているのがわかります。ってことで、エキゾーストを交換するだけの動画では面白くないので、中身がどのようになっているか見て、修理できるなら修理して直していきたいと思います。